今年ホークスビーバー、モイネロが先発転向1年目で2桁勝利達成。キューバの先輩親方デスパイネも現地で祝福。でもメッセージじゃないね、覚えとく。今シーズン途中セットアッパーから新守護神へ、プロ10年目松本勇樹。慣れた抑えに。どうですかね。徐々にマジックを減らし、4年ぶりのアレに向かってひた走るホークス。その瞬間イメージはできてるよね、できてない、いやできてるよね。正直まだそこら辺までまだ考えられてないですね。いやもう考えてください、僕はできてます。本当に俺ができてもしょうがない。元ホークスのストッパー通算30セーブのチカさんがこの後グイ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 迫ります。どこが好きですか、先発長継ぎ抑え。難しいですね。難しいですね。連敗で迎えた火曜日、ホークスの先発は自身初の2桁勝利を狙うモイネロ。立ち上がりは制球に苦しみ、今シーズン初となる押し出しのフォアボールを与えてしまいますが、それでも続くバッターを打ち取り最少失点で切り抜けます。モイネロの粘りに報いたい打線は2回、この回先頭の6番正木。変化球を捉え自己最多の4号ソロホームラン。この一発で流れが変わりました。8番石塚が本拠地初ヒットで出塁すると、7試合ぶりスタメンの9番佐藤直樹はレフトオーバーのタイムリースリーベース、逆転に成功します。なおもチャンスで1番今宮、犠牲フライで大きな追加点。先発サウスポー田島対策で右バッターを並べた打線が結果を出します。逆転してもらったモイネロ、3回以降は一人のランナーも許さない完璧なピッチングを見せます。結局モイネロは6回1失点、10勝目の権利を手にマウンドを後続に託します。7回からは勝ちパターンのリリーフ陣が躍動。藤井、エルナンデスとつなぎ、9回は新守護神松本勇樹、きっちり無失点リレーでゲームセット。モイネロはチームの外国人左腕で初めて2桁10勝に到達、優勝へのマジックを20としました。そしてお立ち台ではこんなサプライズも。デスパイネさんが球場に駆けつけています。デスパー、デスパー、どこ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 、おお寂しいよ。メッセージじゃないね、名前まだとお前さえなんかメッセージ全然来てなかったらしいです、覚えとく。水曜日は今年最後のファイト九州デー。おお、綺麗な虹もかかった長崎での試合で栗原の打球も七色のアーチを描きライトスタンドへ。完璧に捉えたと自画自賛の15号ソロホームランでホークスが先制します。リードをもらった先発の大関はランナーを出しながらも粘り強い投球を重ね、7回に満塁ながら2アウトを取ったところで交代します。ところが2番手のつもりがまさかの3者連続押し出しで逆転負け。しかし2位のファイターズも敗れたためマジックは1つ減り19としています。スポーツキューブ TNC 野球解説者の池田さん、はい、そしてスポーツジャーナリストの小鉄さんとお伝えします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて今週は素晴らしい記録が誕生しました。
モイネロ投手が先発転向1年目で2桁10勝をマークしました。これは球団では初の外国人左腕の2桁勝利、加えて NPB では史上初外国人投手が100ホールド以上を記録してからの2桁勝利と記録尽くしとなりました。ちかさん、モイネロ投手ここまでの活躍どのようにご覧になってますか？素晴らしいです、うん、ただね、中継ぎをやってて、はい、まあ、抑えしたこともありますけれども、やっぱ後ろでというイメージでしたが、まあ、その中においてはローテーションの中、そのずっと1年間通してどのぐらい投げれるんだろうとか、球数をどのぐらい続けていけるんだろうという未知数な部分がありましたけど、まあ、全く関係なかったというか、本当に投げるたびに彼の良さ、試合の中でも悪くてもどんどん変化していけますし、まあ、能力の高さを見せてくれたなというのはありましたけどね、はい、8回に投げている時もすごく安定のピッチングで、はい、また先発になっても活躍してくれてありがとうございますという感じですけど、先発はヒーローインタビューがあるから、そこもお茶目で可愛いなと思って見てます。中継ぎやっぱ少ないですから、はい、そういう意味ではね、ああいう顔を見れるのも一つの楽しみですけど、コテスと話しててね、はい、思い出したのが、昨年やっぱ状態が肘の状態悪くて、うん、引っ込んだりもして辞めたんですよね、シーズンの終わりでね。そうそう、怪我して途中で離脱してるんですけど、はい、その翌年で1年目でこれですからね、素晴らしいですよね。さっきそして今言ったお立ち台ですけど、はい、デスパイネさんね、今お休みでキューバリーグがこっち来てるんですけど、モイネロ選手内緒であそこいたらしくて、記者会見だったんです。本当にガチで驚いて覚えとけ、覚えとけ、覚えとけ。でもお立ち台からデスパイネさんだったらちゃんと見えますね、あの国でも ね先発なんでちょっと気を使ったんじゃないかなと思いますよ、はい、でその外国人さんで初めて球団でね、2桁勝利ということでちょっとまとめてみましたけども、はい、こちらがホークスの外国人投手の2桁勝利を挙げた投手ですが、5回やってるコスタンカでも伝説のピッチャーですよね、はい、それからこう2000年代覚えてる人もいると思いますが、はい、でモイネロ投手ここに名前を連ねたということで、ね、歴史に名を、ね、刻んだということで、これちかさんこの表っていかがですか？いや、もう80年ぐらいの中でね、この人数しかいない中で、うん、モイネロがそれも1年目で、うん、ポンとやっぱ先発でそこに行くのはすごいですね、はい、3回で行くんじゃないですか、ね、はい、ですね、モイネロ投手この調子で勝ち星積み重ねてほしいですね、うん。さあ、そのモイネロ投手よりも早く2桁勝利に到達したのが有原投手です。昨日は佐々木朗希投手と投げ合いました。日本ハムにね、ちょっと嫌な負け方をして、そしてまたロッテですから ね、2位のチーム、3位のチームに、まあ、ちょっと負け方がねというところはありましたね。ちょっとね、はい、ホークスアスチーム見してますが、けども、まあ、昨日の試合はエース佐々木朗希投手が良、まあ、かっただけに、有原投手の5回失点は痛かったですね、はい、まあ、8月はですね、完封もあったんですけれども、はい、ただその前後の試合で、まあ、結構点を取られてしまったというところがありましたが、まあ、有原の良さといえばといえば、やっぱ粘りだと思うんですよ。ランナーを出してもなかなかそこから我慢していくというところで、まあ、その昨日の試合は月も悪かったですけれども、まあ、その辺のこの粘りを含めて、月も含めて有原が自分の方にこう引き寄せ出されることができなかったかなという感じが、ね、こてつあるんだけどね、はい、チーム全体ですね、今ちょっと先発陣が苦しんでいる数字にちょっと出ていまして、はい、こちらのホークスの先発投手の月別の成績ですね、ご覧の通り防御率は今月3点で、あと1試合今日残ってますが、もう一番悪いですね。それと QS というのはクオリティスタートという先発投手の評価を測る数字があって、6回以上3失点以内、この数字がクリアできているかなんですが、これやっぱり今まで6割7割超えてたのが今月は半分切っているというところで、はい、この辺にやっぱりちょっと今まで好調を牽引してきた数字がちょっと下がってるかなと、ね、はい、まあ、やっぱり先発陣が頑張っていってもらうしかないので、月が変わりますから、まあ、そこから気持ちを切り替えて、で優勝に向かってね、まあ、ちょっといい、月にしてほしいですね、はい、そしてこの投手がビシッと勝ちゲームを締めてくれるシーンもこれからたくさん見たいですよね。新守護神松本裕樹投手をちかさんが直撃しました。今日よろしくお願いします。慣れた？抑えに。どうですかね。なんかまだそんなになんか抑えだ、球界だっていうのは逆にまだそこにまでなってない。なってないですね。7月から抑え投手として球界のマウンドを任されている松本裕樹。プロ10年目の今年、
当初は中継ぎを務め23ホールド。7月初め、絶対的守護神オスナが離脱した後、抑え投手に指名され13セーブを挙げています。オスナがちょっと退いて抑え一本になって、やっぱり気持ちの変化とか葛藤はあったでしょう。まあ、本当に外れるちょっと前からそういう、なんだろう、状態が悪いというのは話してたんで、まあ、もしかしたらというところは自分の中ではあったんで、もう任せたぞって言われた時にはもう、はい、その辺は腹くくったような感じですね。俺だとは思わなかった。俺が抑えだ、俺が行くんだとは。そういう強い気持ちはなかったけど、俺かなっていう感じではありましたね。入団2年目の2016年の初登板以来、先発中継ぎを経験。昨シーズンは自身最多の53試合に登板、25ホールド。そして今、抑え投手の大役を任されるまでに。現役時代、同じく先発、中継ぎ、そして抑えを務めたことがある知佳さんが気にしたのは、中継ぎとはまた違う抑え投手ならではの難しさ。僕も抑えを経験したことあるんですけど、難しさというのは抑えというものに、その出てくるさよならの状況とか、終わりの状況というのがあるけど、はい、中継ぎではないじゃないですか。そうですね、先頭が出た時点で、まず長打でも1点だし、ホームランだったらさよならっていうところが常についてくる場面ではあるので、その辺のなんか緊張感っていうのは他の回とはちょっと違うのかなと思いますね。今月21日のイーグルス戦、1点リードで9回のマウンドに登った松本。ヒットと送りバントでワンアウト二塁のピンチを招きます。次のバッターには2球目をライトへ、同点タイムリースリーベース。続くバッターには3球目をレフトへ弾き返され、サヨナラ負け。11球で敗戦投手となる悔しさも経験しました。常に1点も取られない意識で投げてはいるんですけど、取られて、しかもランナー3塁だったんで、もう三振を取りに行くしかないなっていう自分の中では言って、その中で全部早いカウントで、打たれたっていうのもあって、なんかあっという間にさよならになったなっていう感じでしたね、あの時は。ね、はい、そこの違いというのをやっぱりマウンドで、肌で感じるというんでしょうか。そうですね、もう打たれる試合も、あるとは思うので、そこの1試合だけは引きずらずに、同じことをやっていって、それが続くようであればまた考えなきゃいけないなと。救援失敗の2日後のファイターズ戦では、延長10回、1点を勝ち越した後の場面で登板。4番から始まる相手打線を無失点に抑え、接戦をものにしました。今週火曜日のゲームでも2点差を守り13セーブ目。オスナ離脱からおよそ2ヶ月、チームにとって本来なら大ピンチの状況を救っています。松本への信頼は小久保監督の言葉からも伺えました。なかなかアドレナリン出まくったすごいピッチングでしたね。あのクローザーは今はもう松本で行くって決めてるんで、もうそこはもう9回は松本で行きます。城島とペドラザのバッテリー、王監督笑顔が出ています。王監督笑顔。4球目投げた、センガーと三振。守護神のマハラが上がります。これまでホークスが優勝したシーズンは安定感抜群の絶対的守護神がいました。今年はシーズン途中から抑えを任された新守護神松本裕樹が最後までマウンドを守ります。イメージできてるかな、今年の優勝の瞬間の最後の一球を投げるマウンドに立ってるという、そこら辺までまだ考えられてないです。僕はできてます。俺はできてもしょうがない。そこに任せられるように、そして優勝とみんなが来る瞬間を僕はイメージしますよ。頑張ってます、はい、ありがとうございます。抑えはまだ慣れていないということでしたけれども、でも落ち着いたピッチング見せてますよね、チコさん、松本投手。彼の心情を考えるとですね、シーズンの途中に絶対的な守護神がいなくなった後に、
まあ、選択肢の中で松本になったという部分では気持ちを持っていくのが非常に難しいと思うんですよ。ですけど抑えになったらやっぱり負け試合になることもあれば、それが非常にサヨナラ負けで苦しい試合もあるという部分ではやっぱり自分で分かってるんですけど、その辺の気持ちの切り替えってなかなか難しいかなとね、小鉄思うんだけどね。はい、まあ、こういう引き方するとあれですけども、はい、あの中継ぎのまま行ってたらタイトル取れそうな勢いだったじゃないですか、ね、なるほどね、はい、でこのチーム事情で抑えに回って、うん、また難しいポジションを任されて、うん、本音のとこではどう思ってるのかなっていうのは、うん、ちかさん全部経験された中ではどう考えますか。まあ、僕はもともとやっぱり、まあ、彼自身が先発をしたいという部分があって、今はチーム事情の中で言ってますけど、気持ちの中ではやっぱり先発というものはあると思うんですよ。いろんなものがこれが最終的に自分のキャリアの中で先発に行けばいいなと思いますけど、ただ今やってることは優勝を目指しているチームの中で抑えという部分を任されているので、この中ではもう後ろ向いてもしょうがない部分がありますから、ここで自分の新しいものを作って次に生かすためのすごく大事な時間だというふうにやってもらいたいですけど、ただやっぱり淡々と自分を俯瞰で見てやっぱり考えてやってる松本っていうのは、まあ入団した時から見てますけど、すごくこう大人になったな、この今の位置が彼をまた一つランクを上げてるような風に僕には見えましたけど、見えなかった？いや、見えませんです。ね、159キロも出して ね、気持ちは本当に伝わるんで、本当頑張ってほしいなと思います。いや、彼がいて良かったなと思える、はい、今のチームじゃないかなと思います ね、 そうですね。これからも抑えてホークスを勝利優勝に導いてほしいです、はい、その松本投手からプレゼントをいただきました。こちらの直筆サインボールを抽選でお一人にプレゼントいたします。ご希望の方は必要事項と番組の最後に発表されるキーワードを添えて、ご覧の宛先までお送りください。たくさんのご応募お待ちしております。